ございます。今日は秋田県鹿角市、なんかテントウムシ多いな。秋田県鹿角市から岩手県盛岡市80キロの移動日ですね。朝の10時には出発しようと思ってたのに、もう12時ですね。予定通り今日も遅れております。なんでなんですかね、人間って出発しようと思った時に、なんか変、これだけ変身していくかとか、これだけチェックしていくかとかやってたら、もう2時間経ってしまいましたね。まあ今日は幸い天気もいいので、まあそんなに大変な坂ないと思うねんけどな。あんのかな、やっぱり。まあでも今日は移動を楽しんでいきたいなと思います。まあ今日はですね、ただただ移動日ということで、東北のこの自転車旅の楽しみ方をちょっと説明したいなと思います。このトンネルももう膨大なお金を使って作ってくれてますからね。このトンネルがなかったら僕大回りせなあかんと思ったら毎回感謝することできますね。久々の80キロ終わりました。ごめんなさい、今日自転車ガイドするとか言って、もう疲れすぎて、もうチャリこぐモチベーションちゃいすぎて、今日は全然撮れへんかったですね。薄い動画になってしまったと思って。でもちょっと2日くらい前に暗闇の中で峠越えしたっていうやつがあるんですよ。あれを、あの日聖愛高校野球部の講演会で一本使ってしまったんで、これをいつか出そうと。あの人間の本当にこの暗闇の坂道で、そして車も全く通らなくてライト一本で行くとき、この人間の境地、自分がどういう気持ちになるんやろうっていう動画をですね、いつか使おうと思ってたんですけど、ちょっと今日使うことにします。今日はちょっとしょうもなすぎたんで、そちらに行け。2日前の VTR どうぞ。今は青森県弘前市から秋田県小坂町というところまで行っております。現在午後6時なんですが、もう冬なので真っ暗ですね。山道で車もほとんど通らなくて真っ暗で、雨が降ってて坂道で、しかも寒くて、まあ俗に言う最悪の状況ですね。でもこの最悪の状況にこそ今僕がどう思ってるんだろうっていうのをちょっと興味あってカメラを回しております。今不思議とワクワクしてますね。こういうピンチの時ほどなんか興奮しないですか。僕割とノーアウトランナー2、3塁で絶体絶命の時に割とサードとか守ってたんですけど、割とそういうの嫌いじゃなかったですね。振り返れば結構変態なのかもわからんですね。やっぱりここは山なのでね、人間よりも動物が住んでる方が多いですし、クマとか出てくる可能性もありますが、なんか勝てそうな気がしますね。もし出てきたらこのライトでまず一瞬ライト閉じて、そしてまた開けて、この瞬間に目をつぶすんですよ。そしてクマが瞬きした瞬間に、僕はクマの死角から重くそ右ストレートで
ここの顎を打ち砕きますよ。このシミュレーションを僕20万回やってるんでね、頭の中で20万回シミュレーションやってるんで負ける気しないっすよ。でもこういう状況でこそ人は磨かれるんだろうなって思いますね。でもこういう時ってなんか最悪なことばっか考えないですか。例えば今坂道だったりとか、真っ暗で何も見えなかったりとか、雨降ってるとか、確かに嫌なものはいっぱいあるかもしれないんですけど、でもあるものを見たら結構僕も持ってるなって。例えばこのライト、このライトのおかげで2メートルくらいは見えるんですよね。このオールジャクソン号も坂道下りになれば一気に進めたりとか、あと水もまだカルピスありますし、お菓子もあるので、こういう時こそあるものを見たら割と元気になりますね。ないものねだるよりもあるもの磨きですよ。こういう境地に追いやられた時に人間って2通り2通りに分かれるんやろうなって思いますね。ビビって泣きわめく人と、この状況をワクワクして解決策を考える人、まあこの場合解決策って言ってももうナビ通り前に進むしかないんでね、あと15キロやから2時間くらいもしかしたら押すかもわからんけど、でもこの状況楽しんでいきたいなと思います。まあこういうのも繰り返したらね、もうあんまりビビらんくなりますよ。どんなすごい人とか、なんかすごいピンチになる時とか、すごい大物を、僕なんて時間ルーズなんでね、よくまた吸うこととかあるんですけど、まあそういうのになれたらダメですけどね、あんまりなんかピンチになってもビビらんくなりましたね。こういうところで追い込まれてたら、これも僕の器がでかくなるための、人間性を磨くための試練だと思い、やりきりたいなと思います。まあ2時間後には終わってますよ。生きて会いましょう。楽しんでいきます。